どうも、二軸弱の西川ゴブリンです。松田虫です。松村です。お願いします。お願いします。誰ですか？誰？始まりましたね。いやいや、この中の松尾入ってる？二軸弱。入ってない。言えよ、絶対そうや。言えよ。ほら。入ってんだよ。いや、もう絶対そう。遊び心すごいね。いや、絶対そういらねえんだよ、そんな。あ、ダメなんだよ。いや、そっちメインにすな。俺をメインにすろ。スロー。してくれ。これでいい？いや、そうだよ。あ、これね。入ったぜ。なんでだな。君は。もう7月も終わるんですよ。うん、終わるね。言いたいことがあってさ、うん。松尾さんね、この間体重測ったんよ、家で久しぶりに。したらね、めでたく、97キロになりました。そうですね。大台まであと少しだね。ほんま。何の拍手だよ、それ。100キロまであと少しっていうことよ。いやいや、もう俺、引いてるもんな、自分に。引いてるのはこっちだよ。引いてる。超引いてる。松村大事何キロ67とか。だってタッパでかいでしょ。いやでも173とか。やろいや俺ビビるぐらい俺100は絶対いかねえと思ったけど行くんやな人ってマジで引いてるわ。でも100には見えんで。そうなんやな。いやだからそれもなんかあれだよね。もったいないよね。そうだったらもう97まで来たらさ97に見られてんだよな。なんかそうに見られたい。そうみんなで気遣ってるように思えてくるの。もうそれが俺はもう見られたいの97にでも見えないよね。70代80っぽい。もうなんか気遣ってるみたいなのよ。それ嫌なの？嫌なの。あ、そうなんや。見えるみたいな、なんかもう笑いなんだよもん。言われたいんだよね。ぽいって。じゃあそのバージョンやってみようか。何やる今度そのバージョン。そのバージョン。今見えないって。そう見えないって言われるの俺。でもその見えるバージョンもちょっとやってみる。あ、いや、ちょいやる。どのこっちもね。うん。松尾今何キロあるの？俺もうめっちゃ太ったよ俺今。マジで。うん。俺今97。ああ、だろうね。何やだろうねって。どっちでも怒るしよくない。どっちでも怒る。よくない。あ、そう怒っちゃうわ。あ、ダメだ。それダメなの。あ、それ。それも嫌なの。あ、それせっダメだ。かく太ったのに。そうに見られても嫌なの。そうだね。ないものねだりだったんだ。今やってよ俺やって。シミュレーションしたら分かった。あ、どっちも嫌だった。そうだね。この間ね、俺、松尾さんが、太ってるんじゃないかなって思ったのが、いびきが最近もう本当にうるさすぎて、ああ、はいはいはい。いろいろ工夫してるわけ、俺は。ん犬の鳴き声やったりとか、光を照らしてみたりとか、あー俺もう拍手とかするよ、家で。あ、お前してたな。なんか俺それ夢なのかなと思ったら本当してたな。で、もういびきうるさすぎて枕とか引っこ抜くんよ、俺。あー松尾が寝てる間に。嘘や、そこまでしてんの？するけど、治らんの。あーで、俺、この間撮ったの、いびき。ほら。うんこれ、松尾のいびきね。マジで一個上いっとるよね。やばいよね。これマジでやばい。もう死ぬんじゃないかなってやっぱ思うんだよね、俺。それやばいね。いや、本当に俺もでもこの前、たまたま泊まって、泊まりに行って、29弱の家に。その時に、もう帰って、こいつは5時ぐらいに帰ってきて、ようやく俺もすやすや眠れるかなと思って、こいつ、俺より先にいて、その5秒後ぐらいに、今のいびきで、やっぱり聞いてもらったら分かるけど、普通の奥に、もう一個、バーそれがやばい。バーがある。バーだって。バーが。上があるんだ。いや、あるある。あ、そうなん。だからちょっとつついても、その2秒ぐらい止まってまたやると。で、こっちでもうイヤホンつけるしかなかった。そうね。ああ、してでた。も俺さ、朝起きたら松村音楽聴きながら寝てる時おしゃれな寝方してるなと思ったよ、俺。それしかなかった。対策するしかなかったよ。なかった。俺もそれビビった。お前イヤホンつけて寝るんだと思って。朝起きたら別にイヤホンつけてるから。確かにあの日うるさかった、本当に。マジで。マジでやばい。いやでもだってもうどうしようもねえんだよね。俺寝てるから意識やればさもういびきかっちゃダメだと思うけどさ。てかそんな俺対策考えてきたの、いろいろ。で第一発目の対策が二軸弱の二軸弱。もうこいつうまいよな。どこで始まんだよ。いや、こういうシステムね。で考えたらね、いろいろアマゾン大好きだから俺。そうだね。調べたら何でもアマゾンコだね。アマゾンコ生粋生粋のおる続けてきたね。で、いびきを対策するベストセラーとそのなんか2番手売り上げみたいなのがあって、
一番売れてるのが、こう頭のてっぺんからこうバンドみたいなのを貼ってここグッて締めて口開かないようにする1290円のバンド。マジでめっちゃ締め付けられるんでしょ。なんかさ、虫歯の時にさ、こうなんかキュッてやられたみたいな、あんな感じ。嫌だよ。あれが1290円。あ、そうなの。でもう一個が800円ぐらいでベロを引っ張り出してガチッと止めて、口の中に入らんように止めるっていう器具。うわ、これが800円ぐらい。それいびきかかないのそれ。だからそれを俺がちょっとプレゼントするから。俺もうストレスなのよ最近ずっと朝5時ぐらいにバーっていういびきがストレスなの。バーね。そうなの。伝わってみてと。だから使ってるからもう本当に、だから松村もね、横向きにしたらいびきなくなるんじゃねえかなみたいなアドバイスをして、俺も言ったじゃん松尾さんに、松村もうるさいって言ってたよって、横向きになった方がいいよって言って、横向きってもいびきしてたからなすすべやんね。そうそう、どうしようもねえな。器具しかない。器なんや。そう。どっちもプレゼントするの？どっちかがいいんやったらどっちかでもいいし、まあ2000円ぐらいから別にあげてもいいかなっていう。ちなみに今の聞いてどっちがいいの？つける方がいい。ああ、つける方。でも面白くはないよね。いや、どっちも面白いだろ。ベロって出してでこれをガチって止めて、もう口の中に戻らないんですね。だからもう寝とる間ずっとベロ出っ放し脳震盪起こしてる人みたいになる。もうやばい。喉荒れない？なんかかわいそうじゃない？めちゃめちゃ。でマスクして寝りゃいいじゃん。マスクしたらなんかここ浮いてんだろ。潤いマスクしてベロ固定して寝りゃいい。やだよっていうか、俺それまでしなきゃいけないの？いや、あれはもう、いや、あれは本当に広報が一級犯罪、本当に第一級犯罪に入ってもええぐらいのうるささやったらマジで。いや、だからもう俺いびきとか書いたことなかったよね。やっぱ太ってたもん。言ったっけ俺松村に。何を？こいつ手伝いでもそのね、先輩の手伝いの袖とかにおるわけよ。おっきいでネタやってんねんで、ネタとかやってて暇やからさ、俺袖とかおるやん。で松村こうやって椅子の上で寝てるわけよ。したらこうやってつって起きるね。やばい。先輩のライブの手伝い最悪のデブ下がりだからその袖とかでほんとね、いきなり寝てんだよ俺、気づかないうちに。でも太ってるすごいし太ってるせいで。この間もそのなんかね、お手伝い行ったらほんと最近も寝てたの、俺の目の前で。真っ暗な部屋の中で。真っ暗だとすぐ寝ちゃう。寝ちゃうね。だから松尾さんにあげるから、どっちかでもいいしどっちでもいいし。マジで？そこまでやってくれんの？もうそれはもう一級犯罪だからさ、何かしらの対策を打たんと。いや、でベロはさ、2つ買うじゃん。多分この上から縛るやつってさ、こう口が開かんようにするやつベロ出してってさ、やばくない？2つそれをコロコロって出したらめちゃくちゃやばいもんね。いや、俺いつか下切れたらさスパイ行くだろ。行くよね。これ締め付けられてベロ出てるでしょ。パチンってやってそのまま死ぬ。いや俺そこまでして寝なきゃいけないの俺。でもさ、いびきってこれこう喉の奥にベロ入るからって言うんや。あ、そうなの？俺いびきがよくわからんないけど、俺いびきかいたことある？いや、ないね。あんまないね。ないけど、なんか西川も西川で、なんか俺がこの前泊まりに行った時、松尾帰ってくる前に西川先に寝て、その時にってずっと苦しそうにしてた。なんかついてんのかも。なんかに、しかもそれ3セットぐらいあって。3セットって言うの？3セット。セットじゃねえだろお前。また始まるわ。なんでお前そんな様子が来るわ。はい、1セットね。はい、2セットやっとるなぁと思って。今日やっとるなこいつ。今日初めて見たよ。ちゃんとやってるわ。いや、それでも分かるある。あるでしょ？あとこいつは寝言もあるよ。寝言がすごいらしいね、西川は。寝言がすごいらしい。そう、ちゃんと喋んのよ、しかも。ちゃんと喋るんだ。だからもごもごじゃなくて言葉をちゃんとバーンって出すんだ。そう。そしてこの間ちょっと前にライブでも行ったけど、こいついきなりカウントし始めたからね。ロー、3、何のバランスのみたいな。いや、マジで分からなくて。怖いな。俺は全く知らんから、それは。だから2人ともやっぱり寝ることに関してはあまり良くないよね、そう考えたら。そうだね。こっちもこっちやっぱ対策考えんと、そしたら無理じゃん。なんかないのグッズ。そうね、グッズね。寝言なんですよ。寝言防止グッズとかある？じゃあ西田さんもじゃあ喋んないように俺と一緒のベロのやつ買ってよ。いや、俺のベロ買うの嫌だよ。
一緒にね。なんで俺脳震盪起こした人みたいになってる一緒にベロ出しながら寝ればいいやん。それやったら、ね、寝言も言わないし俺も指かけないやん。でも寝言は言うんじゃないでみたいな、なんかそれ聞きたいし、それはそれで。なんで寝言言わないためにつけるんじゃないその機械。でも2人ともつけたらいいじゃん、そんな。そう2種類買って、じゃあどっちが自分に合うかみたいな。これも買ってこれも買って、それぞれやっぱり良くないとこあるんだから。どうする？じゃあ松尾さん買う？俺買ってあげようよ、じゃあ。じゃあ一緒にベロのやつ買う？ベロのやつ。あ、一緒にするの？まあいいんじゃない？やっぱ一緒にしてね。じゃあ2つ買ってこれもどっちも1個ずつ使うっていう。シェアベロのやつを使いますのね。嫌じゃん。だってこいつ歯ないんで1本2本それは別ええやん。映るじゃん、なんか絶対映るよ。映んねえやん。赤いなんかはんぺんみたいなのつってるグミみたいなのつってるとるやんな。まあずっと歯に挟まったけどずっとグミ歯挟まったんだお前。いやグミじゃねえよ。なんかポイフル。いやいやポイフルじゃねえ。なんでポイフルつったんだよ。いやいやなんか詰め物や、詰め物で赤い詰め物をずっとなんかあんのよ。この辺の歯がないでしょ。ちょっと見えない歯がないのよ。それもあるんじゃない？だからそれいや分からん。口周り俺最悪だからな。歯ないし自宅過敏だし。誰の前で言ってんのよ。あごめん、歯ガチャガチャだけどちょっと人の気も考えてさガチャガチャじゃないよお前。寝言の前にちょっと強制してもらっていいかな。してよできるもんならしてよ。どうする？じゃあベロがいいの？嫌だよ。俺はどっちだいい？俺もこっちがいい。ベロは本当。いやベロも買った方がいいって。それはどっちも？でも絶対ベロ絶対こっちじゃん。適正なの。でもあれだよな、本当にベロの方は二次災害というか、いびき止まっても喉とか本当痛めそうだよね。でも松尾とか喉全然強い。俺喉やったらすぐ熱出ちゃうからダメだわ。ごめん。いやごめんね。じゃあもう松尾がベロ。喉筋つきやすいんだ。俺扁桃腺腫れてるからごめん。いや結構俺もだよ。喉は弱い方だよ。ああして。いやポイフル見えるから。いやポイフル見えるから。ポイフル入ったのか結局。やだ。いや分かった。俺が買ってあげんねんから。じゃあ分かった。どっち買ってくれるの？ベロ。じゃあ俺がベロプレゼントするわ。分かった。ベロ固定器具。マジ拷問みたいな器具だなそれ。でちょっと経過を見よう。分かった。それまあ確かにそれはやるよ。もし例えばで治らんかったらちょっと家賃あげるから。なんでだよ。おかしいやろだってお前あんな。いやおかしいやろ。なんで家賃あげんだよ。それ仕方ないだろそれは。俺金のことになると俺ガチっぽくなるよでもベロのやつちょっと試してみるわ。じゃあベロの方がベロね。じゃあベロ買って。じゃあベロ買うわ。ありがとうございます。ちょっとやってみます。一回じゃあ二軸ジャックでもそのベロつけてる様子はお送りするからサムネとかにしてあげてもいいしあんまりついとなんかそのフィーチャーするのもあれやし。まあサムネぐらいで片付けていいやいやまあ松尾さんにプレゼントするんで。ありがとうございます。今期待してる。はい。ちょっと伝ってみます。なんかよかったら自分で言ってきて、でこれで1本いきますみたいな二軸ジャックそれ作るから。あと心霊ロケも決まったからね。何だよ。心霊ロケ。あ、心霊ロケ。松尾さん心霊ロケ行くね。いやー怖いよ一人で。俺らもあんまりあれやから怖いから。そういうの俺も怖いんだよ。避けたいよね。いやさ、ほんとね、遊び半分で行くとこじゃないよ、心霊スポットは。まあでも本気で行くのじゃなかったら見たいしね。そうで呪われるんだってマジでそういうのって。いやマジやめたらいいよ。分かった大丈夫。俺も場所も特定したしでやばい。いつでも行けるから。いやじゃあ行ってたら2人とも来いよ。だってもう終電ないもんその日。俺どうすんだよ。俺もねえよ。あるよお前なんだあるよ。ないあるよな。あるよ。ないに決まってんだろ。こいつらがないなら俺もないんだよ。あるよ。なんだよそれ。絶対出る。どっからあるよ。絶対ある。ないって。心霊スポットマジで行くんだよ本当にこれはマジで。いやマジでないやそれ。怖いね。いやでも本当に決まったの。これマジで申し訳ないけど俺とキレの中で決まったからロケは。決めんな。だから日程も後で後日抑えるしカレンダー見といて。てかもう日程とか言わないでいいんじゃない？言え。それは言え。今日ここで飲もうてみたいな感じで。あそうだね。それで行こう。下北沢とかで。一応2スポット行きたいとこあるから100回目はでもやるって決めてるからもう申し訳ないけどそれは怖いな。それ心霊はね嫌だね正直。嫌だろ。で松村もじゃあついてくるよ。
やだよ。いやいやあるよ。そこじゃねえよ。エンディングでーす。一応、ライブ情報ですね。ニジプロコム事務所ライブというのを8月4日に下北沢シアターミネルバでやります。で、配合の8回目が、8月の9日木曜日19時半下北沢シアターミネルバでやります。で、ホリプロコムの夏のスペシャルライブが8月11日にあります。すごいやつ。そう、これ勝ったら賞金50万円。おっしゃー。1チーム出るんでよかったら見に来てください。MC はスピードワゴンさんです。素晴らしい。はい。細かいライブ情報とかは20ジャグ.com で見ていただければ見れます。あとは、マイスタとか更新したら LINE アットで投げるので、アットマークで20ジャグで友達追加お願いします。はい、じゃあ松田さんの一言ですね。よし。じゃあそれをその道具を使ってるいびきの道具、西川さんが買ってくれるやつ使っていびき治んなかった時の公約。そんな信じる。いや一応信じてみるよそれは。じゃあ公約お願いします。マイ枕を買います。枕だな。オーダーメイド枕ってあるでしょ。あれちょっと俺一回やってみたいんだよね。確かに枕がねずっとスター・ウォーズなんだよ。いや、そうよーみたいなよだれなんてついてな。いや前枕買ってあれいびきも治るんでしょあれ。自分でも。前枕高さ揃えたらちゃんとなるらしい。でもあれ3万ぐらいするらしい。そんなすんの。じゃあまた来週もお越ししてくれてよかったら二軸ジャック見てください。はい。以上二軸ジャックの西川ゴブリンでした。松尾魂でした。松村でした。あらっしゃ。